皆さん、こんにちは。おはようございます。こんばんは。エミです。ロサンゼルスからお届けしております。もう今日も話したいことはたくさんあるんですけども、まずはもう風くんのね、こちらの生配信、皆さん何回ご覧になりましたか？私何回見たんだろう。めっちゃたくさん見ておりますが、こちらは日本時間で8月の26日月曜日の4時 PM までということなんですね。で、これ見てね、あれ？と思ったのが、この時間ってロサンゼルス時間ではですね、8月の25日日曜日の夜中の12時ぴったりなんですよ。これってなんか意味があるような気がしませんか？ちょっと日本時間の4時 PM までってめっちゃなんか中道半端じゃないですか。でもロサンゼルス時間で夜中12時までぴったりって、なんかちょっとこれもしかしたらネットフレックスとかから出るのかなとか、なんかちょっといろんなことを思ってしまったんですけれども、なんか偶然にしてはすごいなと思ってしまったんですけどね。まあでもとにかく、もうすぐ見れなくなってしまうということなのでね、YouTube からはね、まだまだたくさん見たいと思います。そして昨日ね、ライブに参加したデルマムさんから、アレックスくんがいたよというね、メッセージもいただきましたけどね、映ってましたね、見ました。そして昨日ライブに参加したというね、末子さんからたくさんのお写真を送っていただいたんですけども、ベジカレーこんな感じ、美味しかったですよ。暑い中日傘をさして食べました。スパイスで汗が増量されますということでね、こちらのお写真を送っていただいたんですけどね、これめっちゃ美味しいって噂ですよね。実は視聴者様がね、送ってくださるということで、私はもうめっちゃ食べるのが楽しみなんですけれどもね。そして登場、なんと25日はスタンド席から登場、みんなお触りなしでスムーズに風くんを送り出してましたということで、これ見ましたよ。すごいね、スタンド席から本当に登場したということで、めっちゃ特別ですよね。そしてピアノへ向かう風くん、衣装は24日とすべて同じです。モニターを撮った写真です。私の席はブロッコリー2列目135番ですということでね、こちらのお写真ですね。いや、ブロッコリー席とってもいい席なんじゃないですか。そして愛ある退場誘導 DJ、 ミュージシャンでタレントで DJ もされているグローバーさんが退場案内と風くんのあれこれを40分ほど話されていました。日本人とインド人のハーフのグローバーさん、東京に出たばかりの風くんの話し相手に、ズッタさん、過去仕事一緒にしていたらしいですが、誘って随分前からお知り合いらしいです。音楽とインド好きってことで、ズッタさんがグローバーさんを紹介したってことです。この話知られてるのかな、知りませんでしたね。24日もあったのかな。あと風くんの楽屋に入っていったら、風くんは素肌にガウンだったらしいです。セクシーだったって、あら、ということでね。いや、これはお宝ですね。実は私も X かなんかでね、見ましたね、これね。レコードをしてる人がいてね。そしたらなんか、風くんの今日の肌着の色だったかな、なんかトマト色ですっていうこともおっしゃってましたけども。いやいやいや、貴重なお話ですね。ありがとうございます。ということでね、25日もとっても素敵なライブだったみたいなんですけども、ちょっと皆さん、この25日のこのライブが終わった後に、こちらが発表になりました。Second Asia Tour Best of Fuji Kaze 2022-2024 Asia Tour ということで、Kaze will remark on his second Asia tour ということですよ。いや、次はヨーロッパかなと思ってたけど、2度目のアジアに行くんですね。そしてこちらを見てみると、この前はね、結構小さめなホールだったじゃないですか。今回はスタジアムとかアリーナですよ。そしてね、これちょっと人数どのぐらい入るのかなってちょっと調べてみたんですけども、もう1万5000人とか1万4000人とか、もう規模がこの前とは全然違う。やっぱりこの前はちょっとお試しという感じだったんでしょうか。いや、本格的にね、風くんの人気をアジアで知らしめましたからね、ズッタさんもこれはもっと大きなところでいけると思ったんでしょうか。いや、すごいですね。こちら10月26日シンガポールから始まって、12月14日ソウルで終わるということなんですけども、でもここで注目したいのが、その後に and more って書いてるところですね。そしてもっと何かあるということですよ。これはどういうことかな。また日本であるのかな、それともまた2度目の
US? わかんないですけども。いや、ちょっとこれも楽しみですね。もうぶっこんできますね。ということで。でもまだまだ私たちのね、気持ちはね、この日産スタジアムにあるんですけども、本当に素晴らしかったですけども、こちらシノビーさんがセトリを送ってくださいました。もう本当一つ一つ見ててね、もうこの場面いいなっていうところがたくさんありまして、これもう本当にもう少しでなくなってしまうんですけど、皆さんぜひぜひ、私はここの場面が好きなのっていうところがあったら、何分何秒とかスクショでもいいからね、送ってもらえますか？ぜひぜひね、見れるうちね、それをね、集めたいなと思っておりますね。ちなみに私はね、こちらの動画でも話したんですけども、風くんのカバーの歌詞がもう突き刺さってしまって、あそこはもうスクリーンショットで、もう私いつも見れるようにしてしまった宝物になったんですけども、あとはね、死ぬのがいいわのところで風くんがね、もう近づいてきて、そして腰を振るんですけども、彼セクシーだよね。で、その後に、有馬さんのね、近くまで近寄っていって、そして目くばせをして、お互いにニコって笑うところ、もうあそこ、もうすごい好き。はい、ということで皆さんも、この場面好きっていうところがあったらぜひ、スクショして私に送ってください。それか、この何分何秒のここが好きですっていうのをね、教えてくださいませ。そしてですね、昨日、こちらね、風くんの冒頭の英語のメッセージを日本語訳したものを出させていただいたんですけどもね、いや、これ結構実は私自身も最初わからなくて、何言ってんだろうってなんかもごもご言ってる感じだったからね。で、何回も何回も聞いてやっとわかったという感じだったんで、きっとわからない方たくさんいるんじゃないかなと思ってね、出させていただいたんですけども、たくさんの方にお役に立ったみたいで、そして、もうすごい、もう3万回以上、再生されたみたいで、そしてね、実は登録者も100人以上これで増えまして、いや、本当にたくさんの方のお役に立てたんだなということでね、やっぱりこういうのがわかると、より風くんのメッセージも皆さんもね、伝わるしということで、もうこれからもね、こういうお役に立てることがあったら、私にできることがあったらね、やっていきたいと思いましたね。そして、221助さんからエミさんの温かいお声の解説に涙しながら聞かせていただきました。優しい愛のパワーを感じました。ありがとうございます。ということでね、よかったです。ありがとうございます。そして英語でもね、メッセージをいただきまして嬉しかったですね。そしてもう私はこれになんか関連してというか、私の夫が天に帰っていた話とかもしたんですけども、そしてそれに共感してくださる方とか、私の夫も実はそうですというね、そういうメッセージもいただきまして、すごく心強いですというメッセージもいただきまして、私もとっても心強いですね。みんなでね、乗り越えていきましょう。そしてね、昨日の配信の最後に、風くんはここでどうしてすごい長い間止まってたんだろうっていう話をしたんですけど、たくさんのね、視聴者様から、あれはマイケルのオマージュではありませんかというコメントをいただきまして、なるほどって思いましたね。そうかもしれませんね。いや、もしかしたら瞑想の時間だったんじゃないかっていうコメントもいただきましたけれども、まあ、真相わかりませんが、でも、マイケルをね、もう大尊敬している風くんですから、その可能性は大だと思いましたね。そして最後に、昨日ライブに行かれたピコさんからのコメントをご紹介させていただきます。エミさん、こんにちは。昨日、日産スタジアム行ってきました。風くん、とてもナチュラルで、メイクしてない感じでした。めちゃくちゃ色白で、肌とても綺麗、汗だくで、ピアノ弾いている時も汗落ちてました。洋服もびっしょびしょなのに、爽やか、綺麗すぎて、この世の人と思えないほど、爽やか、綺麗すぎ、本当に暑いムシムシで、皆さんも汗だくでしたが、よかった。カレー美味しかったです。初めてライブ行きましたが、夜は脳内が興奮、眠れなかった。細かった。スッキリしていて、デニムかっこよかった。ワイドパンツ初めて見たがかっこよかった。あんなにノンストップで踊って歌って自転車乗ってすごいパワーでした。最高ということでね、やっぱりこれはね、言った方じゃないと書けない感想ですね。ありがとうございます。いや、こういうのね、聞いてると私もね、行きたかったなって思いますね。もう本当に行かれた方、よかったですね。でも私たちもね、生配信まだ見れますからね。今、ロサンゼルスはもうすぐお昼の12時ですので、あと12時間見れますね。はい。
たくさん見たいと思います。ということで、皆さんもここの場面いいのよねっていうところがあったら、ぜひぜひスクショしてでもいいしね、あの何分何秒のところですというのに教えてくださってもいいんですけども、ぜひぜひね送ってください。もしできたらそれを動画にしようかななんても思っております。ということで、今日も皆様にとって素敵な一日になりますように。 Have a beautiful day everybody. Amy でした。ではまた。